はい、こんにちは、ゆびです。今回は農業を始めたいけど、やる気だけあって他に何もないならというお話の続きになります。それでは早速続きをどうぞ。分かったと。そういう、やっぱやる気が大事なんだなってことが分かったと。じゃあ実際にね、どういった行動に移せばいいんだろうって思われるかもしれないんですが、それが次の、二つ目のチャプター。どうしたらいいのか。まずどうしたらいいっていう、その内容に入っていきますけれども、実際に具体的にね、具体的な例で、お話ししていくと、まず、どうしたらいいのって僕聞かれたとしたら、もう真っ先に言うのは、とにかくまずやってみましょうっていう。もうそこですよね。知識だったりとか経験を積んでみましょうっていう、もうそこにかけると思うんですよ。頭でっかちにね、こういうことをやるんだな、こういう大変なことがあるんだなっていうよりは、まず自分で、その世界に、ね、ちょっと触れて、で、やっぱ感じられるところあると思いますんで、そこから、自分なりに、あなたの中で咀嚼して、いい感じだな、でもちょっとこれ、やっぱ農業やっておくのきついかもってね、そういういろいろ頭の中で出てくると思います。そこでまずね、試しに、実際に農業やってみて、もっとやるぞ、もしくは、やっぱ農業やめるっていうね、それでいいと思います。まず試して、見ましょうと。まず畑に入って農作業やってみましょうと。実際に動いていくと見えていく景色があります。で、いろんなこの試す方法だったりとかあると思うんですけれども、例えば研修先、なんとか研修だったり、農業学校とかでね、ちょっとしたこう何日間ちょっとしたお試しの、研修ありますよだったりとか、あとバイトだったりとかね、なんかそういったものでちょっと触ってみるっていう、そこが、お試しでやるんであればまずいいのかなって思います。そこでこう、今やってる仕事を続けるか続けないかだったりとか、そういった判断につながると思いますし、で、今回の内容は、今回お話しする上ではもう完全にやめたっていう体で、お話しさせてもらうと、じゃあまず最短で、もう、農家になるために最短で知識、経験を積もうと思ったら、まずどうしたらいいか、どこがいいかっていうと、僕これ前のポッドキャストでもお話はしてるんですけれども、もう農業法人一択です。農業法人が一択、法人一択。ただしですね、農業部門がある法人、会社さんじゃなくて、もう農業メインでやってる法人、そこを選んでください。実際にね、生活費を稼がなきゃ いけないと思いますんで、仕事しながら、その農業法人で仕事しながら実践的な、稼ぎに行ってる農業を学べる、経験得られるっていうのは、もう、これすごいいいと思います。本当に農業法人がいいと思います、そういうところは。で、ここまで聞いて、いや、そもそも先に、やっぱ知識だったりとか、そういうの必要でしょって思われるかもしれないんですが、例えばね、農業簿記とか、農業経営だったりとか、栽培の知識だったりとか、そういったのをまず知ってからじゃないって、思われるかもしれないんですが、もうまず、今回はここまでにして、続きは明日配信したいと思います。通知が届くようにベルマークの通知ボタンをオンにしておいてください。また、ポッドキャスト音声の方では今回の内容一気に、まとめてもう全て聞くことができます。一気に聞いた方が理解が深まるっていう方は、概要欄にリンクありますので、ぜひそちらから聞いてみてください。それではまた明日お会いしましょう。終わります。